皆さんこんにちは、あやこキッチンです。今日は肉じゃがなんですけど、海外だからお酒やみりん使わずに現地で手に入る食材を使ったレシピを紹介します。じゃがいもは大きめの1個 200g ぐらいあるの使ってます。じゃがいもの大きさはだいたいこのぐらいで、1つを12等分にしてます。切ったら水にさらしましょう。じゃがいもは10分ぐらい水に浸しておきます。人参を乱切りにしていきます。斜めに切ったら人参をずらす。はい、で斜めに包丁入れる。これの繰り返しです。はい、じゃあ玉ねぎはまず半分。そしたらこの芯のところ、玉ねぎ割らないようにこうやってくり抜きます。だいたいこのぐらいのサイズのくし切りにしていきます。でこの芯の部分はやっぱ包丁入れちゃうと結構ここだけちっちゃくなっちゃうじゃないですか。なんであんまり切らないで、大きいなと思ったらちょっと切る感じで。インゲンは入れても入れなくてもいいです。でも緑色があった方が彩りが綺麗なので入れたいと思います。インゲンじゃなくて絹さやでも OK です。適当にこのぐらいの長さで切っていきます。次はこれ白滝の下処理していきます。最近ポーランドのスーパーマーケットでアジアフェアやるときにこれ売るようになったんですよね。白滝ダイエット食として売ってるみたいです。中にお水入ってるんで1回お水切ります。はい、で白滝ちょっと長いのでこれ少し短く切っていきます。もう長さは適当に半ちょんぐらいで OK です。一度これを下茹でしていきます。こちらは豚肉の薄いスライス。以前塊で買ったお肉を柵にしてスライスして冷凍しておいたんですけど、そういうものを使用する場合こうやってやっぱちょっとドリップ出てきちゃうんですよね。なんでそういうものを使用する場合は解凍した後にこのドリップ臭みですからキッチンペーパーである程度のドリップ取り除きましょう。だいたいヨーロッパにはこういう薄切りの肉がスーパーに売ってないのでブロック肉買って自分でスライスしてます。やり方は焼きそばのエピソードぜひご覧ください。はい、これ糸こんにゃくです。白滝とも言いますけど、なんとポーランドのディスカウントスーパーマーケットのビエドロンカで買えるようになりました。といってもアジアフェアをやるときに置いてるって感じで常時置いてるわけではないと思うんですけど、日本人としてはやっぱりこういう食材があることが嬉しい。これフェットチーネって書いてあって、ちょっとこれは糸こんにゃくよりも少し太めのものなんですけど、こっちでもいいです。今日動画で使ってる細い糸こんにゃくかこのフェットチーネって書いてあるちょっと太めのもの、どっちでもいいです。ビーガンの人とかあとはダイエット食として売られてる感じなんですよね、こっちでは。でも多分こっちの人食べ方あんまりよく知らないと思うし、このゼリーみたいな食感が好きか嫌いかっていうのは別の問題なので、これは入れても入れなくても OK です。あとはこれ動画で最初にさっと湯がいたんですけど、実際このパッケージのやつ全然匂いなかったんでやんなくてもいいです。だけどこうやって茹でこぼすことによって水気が飛ぶので、そういう利点はあります。でもしこれ以外の糸こんにゃく開封してみて独特な匂いがするなと思ったらやっぱりさっと湯がいていただいた方がいいです。この製品に関しては正直なところ湯がかなくても使えるなとは思いました。それでは炒めていきます。
はい、お肉に7、8割火が通ったらもう野菜入れてきます。インゲン以外の野菜入れちゃって OK です。はい、そしたらかつおだしも入れちゃいます。で、全体よく混ぜたらここで蓋します。これで野菜を蒸し焼きにしていきます。で、ずっと蓋閉めてると焦げちゃうんで、時々こうやってかき混ぜて、でまたさらに蒸し焼き、これを繰り返して野菜に火を通していきます。だいたいこのぐらい火が通ったら白滝入れていきます。鍋の底の油を白滝に吸わせるようにちょっと白滝炒めます。はい、白滝は軽くで OK。 そしたらこの具材全部この鍋に移していきます。最初からこういう鍋で調理してもいいんですけど、私はちょっとこの方がやりやすいのでこうしてます。はい、そしたらお水加えていきます。蓋をして一度これを煮立たせます。こうやって沸騰したらこのまま5分ほど蓋したまま煮ていきます。はい、5分ほど煮ましたので、次は調味料入れていきます。こちらは白ワイン、醤油、蜂蜜、結構蜂蜜の風味ってみりんの風味に似てるんですよね。海外でみりんがない時は白ワインと砂糖で代用してます。お鍋に落とし蓋をして中でグツグツ煮えてる状態を保ったまま15分ほど煮込んでいきます。そしてですね、これそんなに煮汁が多くないから底の方と上の方で味の染み具合変わってきちゃうんで、このまま混ぜちゃうとじゃがいもが結構煮崩れちゃうんで、ちょっと一回私の場合はボウルに移します。ちょっと底と表面が入れ替わるようにして、でさらに味も染み込ませたいのでこのまま30分ぐらい少し冷ましていきます。はい、30分ぐらい経ちました。そしたらこれもう一回お鍋に移してもう一回火にかけます。これ沸騰してきたらこのまま7分から10分ぐらい煮続けて水分を飛ばしていきます。この時蓋はしないでください。はい、これでだいたい7分ぐらい煮ても汁がこのぐらいに減りました。そしたらこのインゲン入れて、でこれ蓋します。そしてこれでこのままインゲンに火が通るまでだいたい 3、4 分火にかけます。インゲンに火が通れば完成です。肉じゃがいただきます。白いご飯も用意しましょう。味がよく染みてる。特にヨーロッパの人、白いご飯と芋を一緒に食べることに抵抗があるらしいんですけどね、日本人からしてみればあ、そうですかって感じで、ここが美味しいんです。白飯と絶対食べろとも言わないんですが、やっぱり甘辛くしっかり味付けされているので白いご飯とよく合います。ぜひ皆さんも作ってみてくださいね。この動画が良かったらいいねとチャンネル登録もお願いします。